早く静か、静かに、静かにして。そうときて。早く早く、早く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 。キッチン、キッチン。キッチン。キッチン、キッチン。キッチン、キッチン。わ、でっかちょっと、これ、ちょっと、ちょっと、動画撮って、動画撮って。わ、でっかええま、食器の横じゃ全部。え、これは、これは、医薬品大丈夫なやつか。そう。え、どこまで噴射できるのこれが。わからない。うわ、うわ、動いたし。強い動くよな。うわえどこいたえあ、後ろか。お鍋あげてみたら。お鍋あげて。後ろか。いや、食器の裏に行ったし。いや、この、どこから出てきたのその黒煙。わからない。そこにいたの、そこにいたの。てか、どっから入ってきてんのかわかんない。てか、まずそれを退治しよう。それやってる場合じゃない。動画撮ってる場合じゃない、マジで。俺だって怖いからさ、マジで。いや、包丁で刺すんじゃないよ。これを動かしたいと。見えないし、どこにいるのか。それ一番怖い。これなんかに入ったんだよ。そう。誰よ、日本に大きなゴキブリないって言ったの。ちょっととりあえずそのお肉をさ、ちょっとどかそう。どうする？なんか長い棒とか欲しいんだよね。長い棒？ここ、うん、まずそのトマトとか、あ、え消えた？でも絶対さ動いてないもんね。あ、いたわ。いた？いた。うわぁ、動いてる。じゃあ、シューってやったら。いやぁ、そうだ。また入ってったじゃん。また入ってきたよ。あ、いた。あ、そっちにいた。いた。どこ？わからない。わかんなくなった。え、やだ。それ一番やだ。俺たちゴキブリ怖いんだよ。もう全身、あのスーツ着たいわ。視聴者も多分、いや、もう言って大げさすぎるだろうっていう、思ってる人多いのかもしれないけど、マジで怖いからね。マジで怖い。マジで怖い。ゴキブリだけは無理なんだよね。そこのさ、魚グリルのとこに入っていったりしてないよね。いや、完全に魚グリルのあの網のとこに入っていってないよね。魚グリル？いや、そのコンロのさ、網目になってるとこあるじゃん。うん。あそこに入っていってないよね。この中どこ？そんなことないよね。だって、さーって行ったもんね、向こうに。あっちに行ったんだよ。うん。それ私も見た。いないし。うわ、棚の中じゃね？それか左の方に行っちゃったか。ここら辺に行ってたかもしれない。棚の中に入れるって。いや、だって2ミリとか3ミリぐらい空いてたら多分そこから行けるんじゃないかな。ひょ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 って気持ち悪い。ああ、もう晩飯も作れない、食べれない、無理、寝れない。今日の夜寝られない。あいつが出てこない限り出かけよう。出かけてる間にゴキブリが2匹になってるかもよ。いや、もう産卵して2匹になってるかもよ。あ、これマジで怖い、マジで。いた。死んでた。うわあ！早く逃がさないで。いた。絶対逃がさないで。
消えた。どこ行った。ついここにいたんだけど。ファーク。どこ行った。でしょ、棚ずれてるじゃん。この中に入ってたらもう最悪だよ。で、その横の棚もずれてるじゃん、見て。物置いっぱい入ってるし。こいつ全部ほぼ全部使ったんだよ、もう。いやでも生き返るから、生き返るから。これガムテープでさ、ところガムテープでもう拘束したらペッて。ガムテープで拘束って言われてるか。え、どこ行った。いたやめてよ、もうやめてよ、それ。バッドジョーク、バッドジョーク。あ、凍ってるそれ完全に。え、ジェイさん、ちょっとじゃあこれ近くで動画撮れるじゃない。これはもう生き返ることないわ。あ、完全冰封住了已经ビニールがあるから。いやいや、ビニールだから、ビニール、あそこあそこ、このゴミ箱の後ろにビニールあるやん。で、それにポイって入れて。うわっ、生きてるの。生きてない。やだ、ブルースリーみたいな声出さないでよ、もう。やだ、もう。マジで私だってもう机の上乗っちゃってんだから記念撮影する。魚を釣った後みたいな感じで、みたいなやめてよ無理うん、もうそれじゃあ今日3つとももう外に出す。今日それにゴキブリが寄ってくるんだと思うわ。もう1個はどこから入ってきたかっていうのがこれ永遠の課題になってくるね。隙間あるからさ、しょうがない。あー無理。じゃあちょっとジェイさん、ゲーム終わらせてすぐ行こう。あ、オッケーオッケー。マジで死んだ俺死ぼ。チェルちゃんどこ行ったわけ。台湾にいるよ、チェルちゃん